ち着いて。痛いよ。じゃあ何書いてんの？チャイム落ち着く。だよね。くるくるって書いてんの。はい来た。はい来たどん。ここだけね。ここだけだ。チャイム。静かにしないとあげないですよ。チャイム。お座りは？よし。チャイム静かに。お腹空いてるよね。お腹空いてるだろうね。食べさせない方がいいね。よいしょっと。でもお座り。お座り。よし、いい子だね。いい子いい子。はい、じゃあトイレ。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 はい、お座り。お座り。